初任給ね、ありがとうございます。メールちょっと読んでましたから、まだまだね、あったら送ってください。音がちっちゃいような気がする。大丈夫かな。なんかちょっと今日調子悪そうだね。皆さんメール送ってください。ツイキャスの皆さん、今日のメールのテーマは初任給です。FM ギノワンをお聞きの皆さん、おはようございます。4月28日モーニング8、これから生放送でお届けいたします。時刻は7時35分を回っています。ギノワン市急なギノワンヒルズ通り沿いにあります FM ギノワンのスタジオから、木曜日担当私林泉がお送りします。ツイキャスの様子がちょっとね悪いみたいなので、皆さんサイマルラジオやユーストリームもやっていますので、ぜひぜひそちらでお聞きください。ということで、昨日の夜すごい雨でしたね。土砂降りの雨、そして雷もすごくて、私結構この雷嫌いっていう方多いんですけれども、雷を感じることができるのがすごい嬉しくてですね、よくこの雷鳴った後に、光った後に鳴るまで時間を数えて、どれぐらい近いのかなっていうのをね確かめたりするんですけれども、皆さんはいかがでしょうか。まあ怖いですよね怖いというか、動物もね怖がったりしますからね。音が大きいと怖いんですけれども、ある程度は楽しんでます。ということで、今日一日頑張れば明日からお休みという方がいらっしゃるんじゃないでしょうか。明日からゴールデンウィークですね。皆さんの予定はいかがでしょうか。中日のね、2日の月曜日と6日の金曜日もお休み取ったら、今年は10日間の休みということで、羨ましいですね。私は全然これ関係なく働いてお休みをもらっているんですけれども、皆さん予定立てていますか。明日の能美さんの時にもね、ゴールデンウィークの予定とかいろいろ話していただきたいんですけれども、私の今日のテーマは初任給です。ゴールデンウィークの前にちょっとねお金の話ですけれども今年度のね、初任給がもうすぐもらえるっていう方多いと思うので、初任給何をしますか、それとも何をしましたかというテーマで今日お送りしたいと思います。メールアドレスは 797@fmginowan.com 797@fmginowan.com です。また FM ギノワンではユーストリームとツイキャスで映像と音声をネット配信しています。 FM ギノワンのホームページから見ることができますので、そちらもお楽しみください。ツイッターも連動していますので、たくさんツイートしてください。また FM ギノワンのホームページからサイマルラジオのリンクが貼ってありますので、そちらもご覧ください。音声と一緒に、ラジオと同じように番組を聞くことができますので、お楽しみください。それではここで本日のオープニングナンバーをお届けしたいと思います。
今日のオープニングナンバーは久しぶりにこの曲聴きたくなりました。朝から元気にお届けしたいと思います。ビートルズでヘルプ。今ミスですね、次の曲が流れてしまいました。もう一回じゃあ仕切り直していこうと思います。すいません。ビートルズでヘルプ。時刻は7時42分を回っています。 79.7MHz FM ギノワンよりお天気道路交通情報をお伝えいたします。ツイキャスの方も少し、安定したみたいなので、ツイキャスでお楽しみの方、ツイキャスも見てみてください。お願いします。それではまずはお天気からお伝えいたします。本日の沖縄本島中南部のお天気は曇り、昼過ぎから夕方晴れ、日中の最高気温は24度となっています。降水確率は6時から、夕方6時の間で 10%、 失礼いたしました、6時からお昼12時の間で 20%、 お昼12時から深夜12時の間で 10% です。北西の風やや強く、波の高さは 1.5 メートルのち3メートルです。
沖縄本島地方の沿岸の海域では28日昼前から波が高くなる見込みです。海上や海岸付近では高波に注意してください。FM 宜野湾から見える、西海岸なんですけれども、今白波が立っていますね。しばらく穏やかな海が見えていたんですけれども、今日は、夕方から昼前からですね、波が3メートルになりますので、皆さん海に行かれる際は注意してください。トロピカルビーチもね、土曜日に海開きしましたけれども、まだまだね、皆さん自分の安全を守りながら、無理のないように遊んでください。続いては道路交通情報をお伝えいたします。まずは沖縄道高速道路からです。沖縄道下り巨大インターチェンジ付近、工事のため規制中となっています。高速道路は以上となっています。続いては一般道をお伝えいたします。ただいまの時間、国道58号線大蛇名から牧港にかけて長い渋滞が発生しています。大蛇名から牧港にかけて、こちらは南向き、長い渋滞が発生しています。また前原交差点から大蛇名交差点にかけても渋滞が発生しています。そして我如古交差点のところでも、長い渋滞が発生しています。皆さん安全運転でお願いします。これからね、長いお休みがありますので、皆さん安全運転でお願いしますね。以上、道路交通情報をお伝えいたしました。大丈夫？あ、よかった、よかったです。なんかね、ツイキャスが不安定だと気になるからね。時刻は7時46分を回ろうとしています。この時間は、今日は何の日ということで、沖縄手帳からまずはご紹介したいと思います。今日は4月28日木曜日、旧暦の3月22日となっています。満潮が午前10時7分、そして午後11時41分です。干潮が午前4時20分、そして午後4時54分となっています。今日は 4.28 沖縄デー、サンフランシスコ平和条約発効、1952年です。そして第1回全日本宮古島トライアスロン大会が開催されました。1985年です。また全国最多雨量を記録、3時間で388ミリ、1988年、すごいですね。3時間で388ミリ。そして政府式典、主権回復の日、県内では屈辱の日、県民大会が2013年に開かれています。じゃあその他の記念日見ていきたいと思います。今日はですね、4月28日木曜日、象の日となっています。1729年のこの日、現在のベトナムから献上品として清の商人により初めて日本に渡来した象が天皇の見舞いで披露されたことにちなんで、この日が記念日として制定されました。この象はその後江戸に運ばれ、5月27日に将軍徳川吉宗の御覧に、備えられたとされています。すごいですね、今日象の日ですって。1729年にベトナムから来たってすごいね。象も長旅でしたね。そして続いては、今日その他の記念日、シニアの日ともなっています。作曲家の中村泰人が、記念日として1616年に申請認可されました。4月28日シニヤの語呂合わせが由来となっていますということですね。
サラリーマンで言えば定年で第一線を退いた年代、主婦で言えば子育てを終わった人々などを指し、会社のなどの仕事や子育てに一つのピリオドを打ち、それまでの経験や知恵を生かして第二の人生、新しいライフスタイルを目指す人たちのことを一般的にシニアと呼ぶそうです。そうなんですね、私初めて知りました。シニア世代っていうのはね、こういう新しいライフスタイルを目指す人たちということですよ。そしてね、この1616年にシニアという語呂合わせで、この日が付けられているということですね。はい、今日は4月28日、象の日とシニアの日です。レッドドラゴンさん、おはようございます。今日のテーマは、初任給です。初任給。皆さんからの初任給話教えてください。ということで、陽気な音楽が流れてきましたけれども、私最近このね、アイリッシュ音楽にハマってるんですね。ライカムにちょっと買い物に行った時に、アイリッシュ音楽団ニーナっていう方たちが、この音楽をね、奏でていたんですよ。で、とってもかっこよくて素敵で、みんなアイルランドの服の色、緑の色を着て演奏されていたんですけれども、今流れているようにバイオリン、またドラムはカホンかな、カホンとか、あとはいろんなね楽器を用いて、歌はなかったんですけれども、すごいとってもなんか陽気な気持ちになって、いろんな人がねやっぱりね足を止めてずっと聴き入ってましたね。最近この音楽にハマっていますということで、今日はアイリッシュ音楽に合わせて、メールお読みしていきたいと思います。今日のテーマは初任給何する、何したです。まずはこの方から来ています。皆さんおはようございます。イミッチおじさんです。おはようございます。今日のテーマ、初任給何をしましたか。おじさんが初任給もらったのは24年前、18歳でしたよ。母子家庭だったし、高校生の頃から母親が体調不良だったので、バイトを2つ掛け持ちした生活費を稼いでいましたね。だから進学も断念し、高校卒業してからすぐに働き始めましたね。ちゃんと就職してからの初任給、手取りは8万円少々。正直バイト2つ掛け持ちでやってた頃の方が稼ぎは良かった。でもいつまでもバイト生活はできないしね、我慢して働きましたね。でもって生活費に回さないといけないから、母ちゃんが好きな缶ビールを買って乾杯しましたね。なんだかこんなことを思い出したら初心に戻りますね、ということです。ありがとうございます。いやー、初任給8万円ってすごいですね。今から24年前、いろいろね考えちゃいますよね。このいろんなことを経験して、でもやっぱりね、最初にこのお金をもらうなんか嬉しさで、また前まではね、その働く前までは普通にお母さんからもらっていたお金、そのねありがたみを感じたんじゃないでしょうか。このね、お母さんと大好きな缶ビールを買って乾杯したということで、お母さん嬉しかったし、いや今まで飲んだ中でも一番美味しかったんじゃないですかね。みっちゃおじさん、ありがとうございます。ということで、今日のメールのテーマは初任給です。ツイキャスの方もね、たくさんメール、コメント来ていますので、
お読みしたいと思います。あららがまさいがさん、おはようございます。つるくんちーちゃん、神吉さん、おはようございます。今日のテーマ、あららがまさいがさん、初任給いいねということでね、ありがとうございます。いろんなね、このテーマをやっぱり考えるにあたって、ネタ切れっていうことがねあったりするんですけれども、なんとか皆さんに知恵をいただきながらやってますまあ今日はね、初心に戻るということで初任給の話をしていただきたいなと思うんですけれども、最初にやっぱりお金を手にした時の喜びって何とも言えないですよね。結局この自分でその時新しい生活をしていたら、そのお金を自分の好きなものに回せずに生活費になるとかっていうのもね、社会のいろんな経験をしてやっぱりね、考え深いものになっていきますよね。まあちっちゃい頃はね、本当にお母さんとお父さんに育てられていましたから、みんな普通に育ってきたと思うんですけれども、この給料のね、ありがたさっていうことも今日お話ししていただきたいと思います。まだまだ皆様からのメールお待ちしています。今日のテーマは初任給です。それではここで一曲お届けいたします。今日はですね、これは新曲となります。キャリーパミパミで再エンコー。
ちなみにね、私はキャラ弁今まで一回も作ったことがなくて、あ、弁当は別なんだ。弁当は何、業務ですか。日々のまあね、毎日ね作るお母さんとかはね、もう半分業務でやってるんだから仕事もしてたらね。あ、息子好き嫌い多くて茶色い弁当、ああ揚げ物ですか。まあね、子供は揚げ物を大好きだからね。一回聞かれたら、ちょっとショック。これはショックだね。よし、もう皆さんキャリーパミパミの新曲を聴けましたか。次は、すごいね、今日の琉球新報にもタイムスにも書いてあるけど、先住民族撤回要求へって、いやーすごいね。何なのこの先住民族って。どっから、でも4回ぐらい国連でなんか言われてたってね。この時間は琉球新報沖縄タイムスより記事をお伝えいたします。まずは琉球新報総合面からです。先住民族撤回要求へ。沖縄の人々を先住民族とし、日本政府に琉球沖縄の言語や文化歴史の保護などを求めた国連勧告について、木原誠二外務副大臣は27日、衆院内閣委員会で事実上の撤回修正を働きかけたいと述べました。続いては琉球新報市町村面からです。宜野湾トロピカルビーチで海開きです。宜野湾市のトロピカルビーチで23日海開きが開かれ、同日開かれたセレモニーは県内で開催中の島全部で大きな祭第8回沖縄国際映画祭とコラボし、中山きんに君ら芸人も出席しました。強い日差しが照りつける中、会場には親子連れなどが多数集まり、一足早い夏の訪れを満喫しました。続いても琉球新報市町村面からです。14歳の中地さん、最年少で大賞を受賞しました。琉球民謡梅の香りを歌い比べる第14回歌遊び大会が23日、西原町ので開かれ、県内外から15組が出場し、それぞれ伸びのある声で歌い上げました。大賞は最年少で14歳の宜野湾市出身、中地美濃さんが選ばれました。中地さんは小さい頃からお父さんの弾く三線が大好きで、三線を習う大会に参加したと話していました。最後は琉球新報市町村面からです。宜野湾市で食や踊りを現地流に体験しました。沖縄 NGO センターは23日、宜野湾市民会館でネパールについて学ぶ講座を開催し、連続講座地球市民広場の講座で沖縄ネパール友好協会の職員を招いて、ネパール風のチキンカレーやチャイなどを受講者に振る舞いました。受講者は現地流に習い、手でカレーを食べたり、現地の踊りをみんなで踊ったりと楽しんだ様子でした。以上、この時間は琉球新報沖縄タイムスより記事をお伝えいたしました。ありがとうございます。急に来た。
AKB さんなんか遅いですね。いつもより遅い気がしますね。忙しかったですかね。ああ、宜野湾も晴れてきた。今日はね、ちょっとまだ曇りが、北部の方はあるのか、ちょっと霧がかかってるんですけれども、あ、霧のことってガスって言います？ガスって霧イコールガスですよね。この間えって言われて、私の地元だと霧のことをそうやって言ってたから、レッドドラゴンさんありがとうございます。初任給か、めっちゃ昔だよ。あーいいね。まあね、欲しいものっていっぱいあるって、人間の欲は尽きないからね。昨日深夜ドンキー買い物して帰ってきてすぐ寝てもた。そうなんだ、深夜に。深夜の買い物って何？ちくくどうさん、京都は今は止んでるけど、これから雨だな。怖い、うちなのに。あー、かわいそうに。かわいそうに。でもね、子供はなんかこの場所を見て楽しむっていうよりも、学校を飛び出して友達と行けるっていうね、そういうのが楽しかったりするからね。まあ女の子は特にそうか、そうだと思うけど、息子は確かにね、息子はどうかな、そういうのないですか？場所はどうでもいいけど、なんか友達と遠出できるみたいな。女子あるあるかな。はい、始まります。宜野湾市喜生名宜野湾ヒルズ通り沿いにあります FM 宜野湾のスタジオから、モーニング8木曜日担当の林泉が今日も元気にお届けしたいと思います。これからまた1時間よろしくお願いします。この番組では皆様からのリクエストやメッセージを募集しています。今日のメールのテーマは初任給です。皆さんこれから初任給もらうっていう方いらっしゃると思いますけれども、初任給何をしますか？それともね、初任給をもらったことのある人は何をしましたか？という内容でお届けしていきたいと思います。メールアドレスは 797@fmginowan.com 797@fmginowan.com です。また FM 宜野湾ではユーストリームとツイキャスで映像と音声をネット配信しています。 FM 宜野湾のホームページから簡単に見ることができますので、そちらもお楽しみください。ツイッターも連動していますので、たくさんツイートしてください。よろしくお願いします。この後のモーニング8ではワッタージノン自慢、こちらはですね、宜野湾であったイベントなどを紹介していきたいと思います。そして私のシネマヒルズのコーナー、注目の映画を紹介したいと思います。そしてこちら目玉の突撃朝ごはんの番組コーナーありますけれども、今日はね、突撃朝ごはん私の恩師にかけたいと思います。満を持してね、この時なんかちょっと緊張しますね。高校の時の放送部の顧問の先生なんですけれども、何年ぶりかな、もう5年ぐらいかな、高校卒業して何回かは会ってるんですけれども、
いや、このね、放送部ですっごい本当にお世話になった先生なので、ね、私のこのラジオに出演して くれるっていうだけでもなんかドキドキしてしまってます、こちらもお楽しみください。8時30分ごろお届けします。今日もどうぞ最後までお楽しみください。ということでね、ツイキャスの方でもツイッターたくさんコメント来ています。ご紹介していきたいと思います。はい、一服堂さん、おはようございます。やっと一人送り出したということで息子さんをね送り出したらしいです。今日は大阪城に校外学習なので弁当を作ってましたということですね。お疲れ様です。弁当はね、息子好き嫌い多くて茶色い弁当らしいですよ。唐揚げ一杯なのかな。やっぱりね、男の子はね、揚げ物好きですよね。もうこの一服堂さん、京都は今止んでいるけどこれから雨だな、校外学習なのにということで、でも私もさっきちょっとねオフトークで話していたんですけれども、学校から飛び出して遊べるじゃないね、学習でだけどちょっとね、いつもとは違う学習方法だとそれだけでね嬉しかったりしますからね、きっと素敵な時間になると思います。今日も1時間よろしくお願いします。それではここで1曲お届けしたいと思います。先週の木曜日にね、とっても衝撃的なニュースが走りました。先週の木曜日にこの世を去ったスーパースタープリンスでグルービーポテンシャルをお届けします。それでビューストの方ちょっとやってみますね。教えてくれてありがとうございます。
続いてはこのコーナーです。わったじのん自慢。このコーナーは宜野湾市民から寄せられた町ネタを紹介していくコーナーです。宜野湾市内の各地に散らばる情報員からいただいたとっておきの町ネタを紹介していきたいと思います。今日の町ネタはですね、23日土曜日にトロピカルビーチで海開きがありました。このお話をしたいと思います。こちら海開きと一緒に島全部で大きな祭第8回沖縄国際映画祭の宜野湾会場の、これはですね、芸人さんたちがたくさん来てセレモニーがあったんですけれども、とってもね楽しかったです。これ早見さんが羽衣レディ最後の日でもあったんですけれども、みんなで盛り上がりました。まずですね、9時30分から安全祈願祭が行われて、で、普天間宮の宮司さんが来ていろいろお祓いしていただいたり、いろんなことをこう儀式をした後に、中山きんに君とあとフルーツポンチの村上さんと一緒に子供たちがね一斉に海開きの号砲に合わせて海に入ってしゃがすごい騒いでね楽しそうでしたよ。はしゃいでいました。そしてですね、お昼前には宝探しゲームもありました。こちら小学生対象で、砂場にねボール、数字が書かれたボールを隠していて、でそれを子どもたちが探して、そのボールの数字に合った景品をもらうっていうことがあったんですけれども、こちらね結構ねすぐに見つかってしまって子どもたちもすぐもう2個も3個も取ったりして1人1個だよって言ってるのにね、すごいはしゃぎようで、でそれをまた芸人さんたちが楽しませてくれて、いやこのレーザーラモンさんとかこのウミガメのネタをやってくれて、そのねたくさんボールを拾ってしまった子どもたちのボールをまた隠すという作業をね、ウミガメの卵を隠すシーンに見立ててやってくれてましたけれどもね、とっても面白かったですでまた午後は、ビーチ開きお笑いステージということで、お笑いステージで、中山きんに君とかレザーラモンさん、2700フルーツポンチ、チョコレートプラネット、 D ボタンさん、そしてトータルテンボス、キングコングシズル、桂三四郎さん、すごいいっぱいですね。でたくさんね、デニスとかジャルジャルとかも来てくれたんですよ。ペナルティワッキーも来てましたね。いやすごい盛り上がりました。ただね、この暑かったからちょっと体調を崩された方もいたみたいで、一回ね救急車が来て熱中症でちょっとね倒れたっていうことだったんですけれども、これからやっぱりこの海に行く際には皆さんこまめにね水分補給して、大丈夫って思っててもいつの間にかその熱中症になってるっていうことがたくさんありますからね、こまめに水分補給して大丈夫って思わないで何分に1回とかね決めて飲んだ方がいいと思います。海に行かれる際はねとっても大事なので、このね宜野湾トロピカルビーチ開き、今年初、今回初ですね、宜野湾のこのビーチ開きと一緒に、芸人さんのステージがあったみたいなんですけれども、来年はもっと豪華になるって期待してます。私はですね司会で、お手伝いさせていただいたんですけれども、とっても楽しかったです。横でね、豪華に見させていただきました。ありがとうございます。なんかね来てますね、あららがまサイガーさん、トロピカルビーチの海開き、イミチおじさんも来てたんだねということです。そうそうそう、イミチおじさんね、とっても律儀で早見さんに花束を持ってきてくれたんですよね。でみんなに差し入れも持ってきてくれて、いやー暑かったからね、差し入れすごい嬉しかった。すごいです、夜勤の後にね来てくれましたね。またね、宜野湾のスタッフが外に出る際はお知らせしますので、みんなも遊びに来てくださいね。以上今日のわったじのん自慢、今日は、宜野湾で開かれた23日の海開きについてお話ししました。
またこのコーナーでは宜野湾のいろんな街ネタを募集しています。例えば新しいお店がオープンしました、コンクールや大会で優勝しました、こんなイベントが開催されますなどなど、宜野湾に関することならどんなことでもいいのでたくさん情報を送ってください。お待ちしています。引っかかってダメらしいんですよ。でひろきが今いろいろやってくれてちょっと検証してるので、レーザーラモンでめっちゃかっこよかったんですよ。もうびっくりしました。はい、ということでここでメール紹介していきたいんですけれども、宜野湾のねトロピカルビーチ開きに来ていたレーザーラモンにかけて、マシャさんおはようございます、ほーって来てますねいやー私ねレーザーラモンさんね初めて間近で、普通になんかサングラスもかけてなかったし普通の人だったんですけど、とってもかっこよかったですね。びっくりしました。イメージと全然違って、とってもね優しい方でした。はい、ということでメール紹介していきたいと思います。今日のメールのテーマは初任給です。まずはこの方です。イーズーさんおはようございます。おはようございます。アララガマサイガーです。早速今日のテーマですが、俺の初任給は二十歳の時だったな。初めての介護施設で働き始めて、最初の給料だったから覚えてるよ。その時俺は一人暮らしだったから、初任給を家賃、タバコ一カートン、ボイラーのガス代に回したな。まだ採用期間中で7万くらいだったからすぐなくなったさ。以上、アララガマサイガーでした。ではでは最後までチバリオーンということです。ありがとうございます。7万すごい !7 万でやっていけました。いやー、でもこれはね、ありがたいですよね。いや、今ね、この、やっぱり、初任給っていうことを思い出すにあたって、いろんなことをこう思い巡らして考えると、やっぱり最初の時の給料ってありがたいですよね。ありがたみが全然、なんか、今も、まあ、もちろんありがたいですけれども、その時の気持ちっていうのはね、やっぱり違うもんですよね。やっぱりこの生活費にね回すということですよね。社会人ですね。はい、続いてはこのお方です。イーズおはようちゅ、あなたのエコザイル出すよ。エコザイルさんおはようございます。初任給ググってみました。初任給とは学校を卒業して正規雇用されるようになった人が最初に受け取る給与のことだねありがとうございます説明。自分は高校卒業してすぐ名古屋のガソリンスタンドに就職したから今から約25年前がだね。しかも手取りでだいたいいくらもらったかも覚えてるさ。早速その初任給でウイローを買って育て親であるおじいおばあに送ったな。さて今日もイーズの声聞いて頑張って、元気に頑張って仕事頑張りますよということですね。フル充電してバッテリー 100% の iPhone から送信っていうこれも癖になってますねありがとうございます。いやー、やっぱりねこの育ててくれた親やね、またおじいおばあにね送るということで、いやー、これは家族も嬉しいですよね。感慨深くなると思いますよ。いやー、この気持ちを忘れないということが大事ですね。ありがとうございます。続いてもう一通ご紹介します。イーズさん、モーニングエイト聞いてるリスナーの皆さん、おはようございます。久しぶりにイーズさんの番組にメッセージしています。元気してますか？はっはっはーということで。天然ボケさん、ありがとうございます。本当に久しぶりですね。もう半年以上ぶりかな。ねえねえ、聞いてよ、正規さん、一日髪の毛伸びていますが、不思議ですよね。どう思いますか？最近金曜日の22時の漂流ラジオ聞いていますかということですけど。これ他局のね、
FM コザの番組ですね。私たまたまねこの漂流ラジオを聞いていたんですけれども、ちょっと前にも私の朝電話した正規さんというね男性のラジオパーソナリティの方、髪がねちょっといじられるポイントになっている方なんですけれども、最近このゲストさんが今週かな、先週だね、先週のゲストさんにちょうどね髪の毛増えてないって言われてましたね。マッサージしてるみたいで増えてるらしいですね。だからねちょっとねみんなもこうマッサージすれば増えるかもしれないですが、天然ボケさん思い出させてくれてありがとうございます。この後も皆さんからのメールまだまだ募集しています。それではここで1曲ご紹介いたします。お届けするのは平原綾香でマスカット。Thank you.
突撃あなたの朝ごはん教えて。このコーナーは FM 宜野湾のスタジオからパーソナリティがあなたに直接電話をかけ今日の朝ごはんを教えてもらおうというちょっと迷惑な企画となっています。私今日緊張してます。この番組始まって以来の、このコーナー始まって以来の緊張ですね。大丈夫かな今日ね。今日はね、私の高校時代の恩師にかけたいと思います。放送部のね、顧問で3年間とってもお世話になって、私のこの FM 宜野湾でも働くきっかけになった方ですね。どうしよう。大丈夫かな。じゃあ、おかけしたいと思います。その前に出るかなんですけどね。いきます。おはようございます。おはようございます。生田です。生田先生よしです。お久しぶりです。ご無沙汰してます。元気ですか？元気です。先生やっぱり声いいですね。そんなことない。今大丈夫でしたか？起きてましたか？今は、はい、朝の朝練が終わって、はい、それで電話するんでちょっと車の中に移動してます。ありがとうございます。いえいえ。先生もう大丈夫ですか？今は時間5分ぐらい。今日は、はい、昼過ぎの授業ですから午前中空いてます。ありがとうございます。いえいえ。今はどこの高校で、はい、青森を離れて、はい、今横浜のね、新横浜わかる？はいはいはい、わかります。そこの近くの高校にいます。そうなんですね。そうなんです。お疲れ様です。はい、先生、この間フェイスブックでお見かけしたんですけど、カーリングの世界大会に行かれてたんですよね。そう。いやすごい。はい、前はね、5年前に青森チームで出たんだけど、はい、うんうんうん、今回はなんと神奈川県のチームで。いやすごい。なかなか2回も行けないですよね。そう。で、日本選手権勝ち上がって、はい、で優勝して、はいはいはい、スウェーデンのカールスタッドで行われていた、シニアの世界カーリング選手権に出場してました。すごい。先生、いつの間にカーリングやられてたんですか？全然知らなかったんですけど。8年前からやってたから、なんかあなたが放送部にいた時やってたかな。その時は、うん、多分やってたかな。なんかちょっとこの映画がありましたよね、青森で。そう。吹石一恵さんが撮ってたやつ。あの頃先生がなんか撮影に行くっていうのは聞いてたんですけど。あの頃から始めたんです。はい、だから今そうなんですね。8年目ぐらいかな。もうじゃあプロですね。もう世界大会にも行くし。負けず嫌いだから練習でね、青森行った時結構頑張った、はいはい、その貯金があったのかなという感じしますけどね。すごい。で、世界大会はどうだったんですか？参加チームが全部で27チーム、はい、結構多いですね。はいはい、3つのブロックに分かれて、うんうん、カナダとかフィンランドとやったんですが、うんうん、なんか神奈川県の選手の人はみんな緊張した、はい。そうなんですね。ちょっと多くて、一勝しかできなかったんです。そっか。でも出れただけね。うんうんうん、よかったかなと思って。そうですね。で、また新しく次にね、世界選手権目指して、気持ち新たにね、臨む。神奈川から出れたっていうのがね、うん、いつもは北海道とかね、長野とか、ね、まあ、青森とか。よく聞くのはやっぱりそうですよね。そう。そうだったんですね。じゃあもう今時差ボケとかどうですか？多分現地だと今夜中の1時半ぐらいなので、はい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 、もう寝てる時間なんですが、でもようやく慣れてきたかなという感じですね。そっか、はい。じゃあ土曜日、明日からまたお休みになるので、そう、ゆっくり寝て、ゆっくり寝てください。はい、ありがとうございます。はい、ということで今日の朝ごはんを聞くこのコーナーなんですけど、今日朝ごはん食べてこられましたでしょうか？食べましたよ。いつもはね、半食なんだけど、はい、2週間朝昼晩パン食べちゃったのでもうパンに飽きちゃって、うん、ここ2、3日はご飯が多いですね。で、今日のご飯は、はいはい、たけのこの味噌汁と美味しそう、
ね、それから今あのこっち妄想酒はすごく美味しいので、うん、すごく美味しかったんですよ。それからあとはなんと朝から卵かけご飯。卵かけご飯、そうそうそう、いいですね。なんか美味しいですよ。懐かしい味です。もう日本食ですね。もう日本に戻ってきたからやっぱり、ね、そうそうそう、うん、はいはい、やっぱり日本の食べ物が一番美味しいですね。ですよね。海外行ったら分かりますよね。そうですね。はい。あとはありますか？あとは明太子。明太子。うん。はい、いいですね。あとは納豆ですね。朝からしっかり食べられてますね。沖縄は納豆食べるんですか？あ、食べますよ。私、うん、普通に買って食べてます。ああ、よかったよかった。食べ物に苦労してないですね。はい、大丈夫です。はい、よかったです。先生、ありがとうございます。私、FM。今度こっちに来たら、はい、一緒に飲みましょうね。はい、ありがとうございます、はい。私、ここで働くきっかけになったのも、先生が、いろいろ指導してくれたからなので、本当に感謝してます。ありがとうございます。沖縄の皆さんに愛されて、いいアナウンサーしてくださいね。はい、ありがとうございます。はい、じゃあ、先生も、授業頑張ってください。はい、ありがとうございます。はい、じゃあまた、はい、ありがとうございます。はい、失礼します。失礼します。ということで、今日は先生の朝ごはん聞きましたけれども、いやー、なんか久しぶりにやっぱり連絡して、ちょっと、感極まりました。本当にね、この3年間、放送部って結構みんな楽だと思って、言われてる方多いと思うんですけれども、私の放送部の時は、休みがなかったんですよ。で、朝から晩まで、朝練6時からして、夜は7時、8時まで発声練習して、読み込みしてっていうのを、毎日のようにやって、休みはお盆とお正月ぐらい、本当に今より一生懸命やってましたね。で、私たちの目標が NHK の、アナウンス大会、朗読大会だったので、そこを目指して毎年ね、一生懸命練習してたんですよ。で、この生田先生は全国の中でも本当にトップレベルで教えてくれる先生だったので、私の高校にも先生に教えてもらうっていうのに入ってきた子が結構いまして、全国大会の常連者でしたね。私も全国大会入賞まではしたんですけれども、最後ね、AED の、原稿が来た時に救急車のこと、救急車って言って、噛んで終わりましたけれども。そういうことも思い出しました。以上、今日の朝ごはん教えてのコーナーでした。シネマヒルズのコーナーです、もうすぐゴールデンウィークなので遠方に旅行するという方も多いと思いますが、近場でのんびり過ごしたいという方も多いはずですよね。ということで、そんなあなたにおすすめのゴールデンウィーク中に見ることができるおすすめ映画を紹介したいと思います。先週ご紹介したのは名探偵コナン、そしてズートピア、レベナント、よみがえりし者、アイアムはヒーローの4作だったんですけれども、今日は、3作ご紹介いたします。まずはじめに4月29日公開のキャプテンアメリカシビルウォーです。
5つ目のゴールデンウィークにおすすめの映画はキャプテンアメリカシビルウォーです。キャプテンアメリカシリーズ第3弾であるこちらの作品にはなんとスパイダーマンも参戦するんですよね。今までは共に戦ってきた仲間がアベンジャー、自分たちの友情を守り抜くために戦う物語です。アベンジャーズに負けない迫力ある映画、誰もがワクワクすることのできるおすすめ映画です。最近ねこのアメコミ映画流行ってきてますからね。この間は何だったかな、バットマン VS スーパーマンか見てきましたけれども、とっても面白かったです。キャプテンアメリカシビルウォーも注目です。続いての映画、6つ目のゴールデンウィークにおすすめの映画は4月29日公開のテラフォーマーズです。こちらも大人気コミックを映画化したもの、火星で進化したゴキブリと戦う物語です。アニメ化もされている作品で非常に原作人気が高いのが特徴となっている映画。伊藤英明さん主演で武井美さん、山下智久さん、小栗旬さんなど豪華な俳優陣が揃っています。スリリングな映画をお楽しみたい人はおすすめです。最後に紹介する7つ目のゴールデンウィークにおすすめ映画はクレヨンしんちゃん爆睡夢見ワールド大進撃大突撃です。メンターテンコナンと同じくゴールデンウィーク公開恒例となっている映画シリーズ、今回の映画はなんと劇団ひとりさんが脚本を手掛けています。すごいですね。お笑い芸人としても映画監督としても才能を発揮する劇団ひとりさんがどこまで面白い作品に仕上げてくるのかが見どころです。ということで2016年のゴールデンウィークはアカデミー賞作品や豪華娯楽作品など見逃せないものばかりとなっています。ぜひ映画館に足を運んでみてください。私のねおすすめはやっぱりレベナントかな。もう公開されてますね。このディカプリオがね初めてアカデミー賞で主演 女優賞男優賞を受賞したことで話題となっている作品ですけれども、こちらとってもおすすめの作品なので見に行ってください。以上シネマヒルズのコーナーでした。それではここで一曲ご紹介いたします。ズートピアの主題歌にもなっていますトライエブリシングドリームアミバージョンです。
お届けしたのはドリームアミでトライエブリシングでした。それではみんなで元気に内なあぐちラジオ体操ではなくちらがんじゅ体操の時間です。あ、癖が、コザの時の癖が。それではみんなで元気に内なあぐちラジオ体操の時間ですって言ってたんですよ。ということで、宜野湾市のチュラガンジュ体操をお届けいたしました。今日のメールのテーマは初任給です。皆さんからの初任給のお話たくさん届いているのでご紹介していきたいと思います。おはようございます。林泉さん &FM 宜野湾スタッフの皆さん、今日もおかしなラジオネーム銀のトロンボーンです。おはようございます。林泉さん、テーマの前に先週のこと、自分の出したメールを読めなかったこと、番組終了後悔やんで謝っていましたが気にしないでください。すいません、ユーストで見てたのかな、ごめんなさいね。本当に今日はねご紹介できますので他局では普通にボツの方が多く、採用されるのは10通出して2通ぐらい採用されればいい方ですから、メッセージが多くて消化しきれないということは、それだけ林泉さんが魅力的で皆さんに支持され愛されている証だと思いますよ。なんていう、いやーありがとうございます。いやーあのね、先週はね、まあ、皆さんに愛されて、愛していただいてありがたいんですけれども、先週はね、私のミスというか、ちょっとね、ハプニングがありまして電話がつながらなかったんですね。で、いろいろとやっぱりこのバタバタしてまして、ごめんなさい。今日はね、本当、この番組ではね、全部読もうとしていますから、読むことを心がけて読んでますので、ぜひぜひ皆さん、採用確率めっちゃ高いので、送ってくださいね。じゃあ、テーマに行きたいと思います。さて、今日のテーマ、初任給何します？それとも何しましたか？ですが、30年以上前のことですが、やっぱり初任給は覚えています。そうですよね。給料袋をそのまま親へ預けました。それから使う分だけお昼代、ガソリン代、雑費をもらっていましたね。だからこれといって何かを買った覚えはないです。すごい、もう30年以上前。やっぱりね、この親に渡すっていう人も多いですね。ねえ、この初任給だからこそ、
そこからやっぱり自分のねものを買えないっていう方も多くなってくるんじゃないかな。今まではねやっぱり自分で好きなものをもらったお金で買ったりね、お小遣いでできるっていうことがあったかもしれないですけれども、給料もらったらもらったで、それを生活しないといけないからね。それでね、だからやっぱりこの自分の身の回りのものでなくなってしまうということたくさんあるんじゃないですかね。やっぱり初任給は覚えてるもんですね。リクエストもいただいたんですけれども、ちょっと今日時間がなかったので、またおかけしたいと思います。ありがとうございます。続いてはこの方、モーニングネームかっちゃん、ありがとうございます。イーズモーニング8をお聞きのリスナーさん、おはおはイーズ。いや40分ぐらいからツイキャスつけて、ツイキャスしてなかったからまさかイーズ遅刻と思ったわ。そう、今日ねちょっとツイキャスの調子が悪くて再起動しました。ありがとうございます。はい、初任給何しますか、何しましたか。僕ですか。いや懐かしいね。俺が18歳の時、新入社員になって初任給16万円もらった時はね、もう嬉しくてチャットで知り合った女の子と会っていろいろデートしてお持ち帰りして、その女の子に全部貢ぎましたね。親に生活費渡さず怒られたエピソードでした。バカでしょ、リアル話です。以上ということで。エキビさんらしいと言えばらしいけど、でもさ、全部貢いだってすごいよ。今までのメール結構なんかみんな親に渡したとかね。そういう感じだった。まあちょっとね、こういうこともありますよね。最初にねお金もらってちょっとわからなくなって使っちゃうということも あるあるじゃないですか。ありがとうございます。そしてまた天然ボケさんからも来てますね。今日のテーマ、初めて給料もらって一人で飲み歩きしたさ、バカでしょっていう。いやこれ自分のね初めての給料で飲むっていうのもね気持ちいいもんですよね。天然ボケさんありがとうございます。それでは最後のメールですね。静岡の丸もちゃ店です。おはようございます。おはようございます。今日の静岡は雨ということで、明日から新茶製造が始まります。あーすごい、美味しそうですね。今日のテーマ、初任給で買ったもの、買ったものになってますね。初めての一人暮らしで初めての給料、ステーキを食べに行きました。それまでは一人暮らしのために野菜炒めでおかずが毎日だったので、肉食べたいとステーキを満喫しました。爆笑。ではまたよろしくお願いしますということですね。丸もちゃ店さんありがとうございます。美味しいもの食べたい、私は美味しいものにハマるかもしれないね。私はね初任給何に使ったかというと、やっぱりこの身の回りのものに消えた覚えがありますね。あれを支払わなきゃいけない、これを買わなきゃいけないっていうのでね。でもこのバイトは初任給に入るのかな。雇用作業されて、初めての初任給はやっぱりね家族で一緒にご飯食べに行きましたね。私のおごりだよとかっていう感じで、おばあちゃんとお母さんとお父さん連れて一緒にご飯食べに行ったのを覚えてます。皆さんのね初任給話もありがとうございました。今日もね楽しい1時間半でした。それではね今日最後のエンディングナンバーに行きたいと思います。最後の曲はこの曲です。ミーシャで包み込むようにをお届けしながら今日はお別れとしたいと思います。今日も1時間半ありがとうございました。この後はピースコミュニケーションズのいつもありがとうをお届けいたします。この後も FM ギノワンでお楽しみください。
キメキメ、かわいい。かわいい。いいですね。やっぱりね、自分 の、 あの好きなものとか買いたくなりますよね。自分で好きなように使えるお金だしね。ミサもいいな。すごいみんな。なんていい親思いなの。ゆきさんが来てます。はい、皆さんありがとうございます。ピースさんは来るかな。じゃあ皆さん素敵な一日をお過ごしください。今日は私のゴールデンウィーク前、一生懸命お仕事します。明日はね、名護の方に行って結婚式の司会します。初めて外国人の方の司会なので、少しどんなかなと思ってドキドキワクワクですね。どこの方だろう。なんか中国の方でもないような名前でしたけど、最近司会の仕事もいろいろ頑張ってます。なんかね、ある程度この昔は大学生、高校生ぐらいの頃はね、いろいろ挑戦しようっていう意欲があったけど、なかなかこの仕事つくと挑戦の方しなくなるから。あ、ちょっとやったのか、なったのか。おはようございます。ゆきさんが来ました。今までピースが来てない。来てないらしい。マシャさん。しますね。ピースさん来ないので。あ、やばい。ゲストやってない。あ、来ました。